はいどうもパルプンテ J2 沼チャンネルのつっつんです。ということで今回は J2 移籍情報ということで、まあ、あの個人昇格選手ですねの、紹介、そしてその噂がある選手を、いくつかまとめてきましたのでよろしくお願いいたしますということで、先ほど本当にちょうど先ほどなんですけどもね、群馬長倉選手がアルビレックス新潟移籍ということでね、まあ群馬ちょっと痛い選手が移籍なんですけども、ただねやっぱ大槻監督なんで、まあ喜んでというかね、やっぱ気持ちよく送り出しているんじゃなかろうかっていうところには、なってきますけども、この長倉選手の移籍もありました。まあ、ちょっと長倉選手に関して本当数十分前に発表があったんで表にはしていないんですけどもね、いや本当頑張って欲しい選手の一人には、なってきますけどもね。ということでじゃあ、早速決まった選手からやっていきましょうかね。まずこちら、あと1人目、ディサロ選手ですね、清水エスパルスから湘南ベルマーレの移籍が発表されたディサロ選手には、なってきます。今シーズン17試合で3ゴール上げているんですけども、ただこれ17試合、まあ、結構出ているように見えて、実際は出場時間分数の方が、まあ、そんなに伸びてはいない、まあ、やっぱりこう清水のセンターフォワードっていうところは北川選手がいたりとかね、オセフン選手がいて、サンタナ選手がいて、この間コロリ選手もねトップをやっていたんでね、このセンターフォワードのところは結構争いが、激烈というところなんで、まあ、試合数の割にはね実際のプレー時間は、短い。そんな中で一応3ゴール、決めているんでね。で昨年も山形時代はですけどもね、後半戦活躍したディサロ選手にはなってきますが、このディサロ選手いよいよ昇格というところですね。まあ、清水からしたらですけどもね、まあ、ワントップのところにあんだけ選手がいるんで、ちょっと整理は必要かなというところで、出たのがだからディサというところですよね。で湘南に関しては町野選手が海外移籍ですね。まあ、ディサロ町野、ここって言えばキラバンツ北九州が思い浮かばれるんですけどもね、このまあディサロ選手、まあ、それね北九州で一緒にプレーした町野選手の、まあ、後継者として今後は、湘南ベルマーレのプレーというところなんで、ちょっとやっぱ期待は高まって選手ですよね。でね、もうディサロに任されている仕事っていうのはゴールを決めて、残留に導いてくれ、それほんと分かりやすいところと、思いますんで、そこの活躍というところは期待したいところにはなってきますけどもね。はい、で次、渡辺亮選手ですね。15試合で13ゴール上げている渡辺亮選手には、なってきます。まあ、J2 日本人得点王ですし、まあ、一時期はですけどもね、まあ、J2 全体の得点王も、走っていた選手にはなってきますけれども、でセレッソ大阪移籍なんですね。ちょっと意外っちゃ、意外、まあ、意外というか、そんだけやっぱ J1 でやれる力はあるんでしょうけども、このタイミングかっていうところですよね。まあ、藤枝はやっぱいい選手たくさんいますもんね。まあ、それは目はつけられるであろうというところなんで、まあ、セレッソ J1 昇格というところですよね。でセレッソの事情でいうと、加藤選手が広島へ移籍しているんですよね。まあ、どうも1億円近いお金が動いたんじゃないかという加藤睦月選手の移籍、広島への移籍が発表されていますんで、だからまあセレッソからしたら、この渡辺亮選手の獲得が決まったから、ね、加藤選手を出すことができたんじゃないかという見方もできますしね。この辺ちょっとどうなのか分かりません。で最近やっぱこう、ね、J2 から J1 に上がってる選手の活躍してるポジションで言うと、やっぱ後ろ目のイメージが、強いんですよね。これ僕の勝手なイメージなんでね、分かりませんけど、僕の感覚、まあ、イメージとしてはやっぱりこう個人昇格した選手が活躍しているポジションっていうのは、割と後ろ目のポジション、それこそボランチとか、センターバック、サイドバックの選手であれば割とね上でも活躍できるみたいな、ところあると思うんですけども、割とセンターフォワードとか、まあ、トップ下とか、ね、サイドハーフ、まあ、サイドハーフは結構、まあ、活躍していますけどもね、このねもう一列前トップ下とかセンターフォワード、この辺の選手あんまりこう活躍できていない感じがします。まあそれこそ加藤睦月選手もですけどもね、J2 から上がってきた選手、そこからまあ広島へ今回移籍なんですけどもね。てことで、まあ、加藤選手に関しては活躍は確かにしてはいるんですけど、ただこう得点力をこう、ね、見せることができたかっていうと、なかなかそうではないというところで、まあ、こう J2 の得点王とか、まあ、J2 の点取り屋が J1 で活躍するっていうのがなんかまだ少ないイメージがどうしてもありますんで、まあ、そういう個人昇格したセンターフォワードが活躍できないみたいな、イメージをちょっとぶっ壊してほしいところにはなってきますけどもね。はい、
で次、加藤ひじりですね。ビファーレン長崎から横浜の方へ移籍した加藤ひじり選手には、なってきます。まあ、僕もね、地元が長崎なんで、ビファーレン長崎を応援しているクラブの一つにはなってきますけども、だからこそちょっと寂しい席ですよね。今シーズン5試合に、出場しております加藤ひじり選手、まあ5試合の出番で、J1 王者みたいな感じが、するかもしれませんけども、ただやっぱり米田選手の、壁は高いですよね。やっぱりあんだけね、サイドバックとかウィングバックも左右もできますしね、まあできる選手、本当素晴らしい選手に成長した米田選手の壁は、高くというところで、ね、5試合しか出番はないんですけども、しかしまあその左足の精度というところですけどもね、十分マイノスでも通用するんじゃ、なかろうかというところ。ちょっとマイノスの事情で言うと、サイドバックの小池選手がですけどもね、負傷、まあダブル小池なんでね、サイドバックね、左の小池優太選手の方がですけどもね、負傷離脱というところなんで、ちょっとこのサイドバックの獲得は急務だった、マイノスなんですけれども、加藤ひじりまたいいところに目つけたなって感じが、します。まあ長崎から上中朝日選手もですけどもね、移籍をしておりますんで、まあそういうことで加藤ひじりと上中朝日選手、まあこれね、プロ入り前から同じクラブって同じチームでやっていましたんで、3クラブ目ですかね。だからね、加藤ひじり上中朝日は3クラブ目っていうところ、本当仲がいいなって感じがしておりますけどもね、てことで、まあ活躍は期待したい選手にはなってきますけどもね。はい、でこっからは個人違うな。で次こちら、個人昇格候補になってますけどもね、実際決まりましたね、この菅井選手ですね。まあ、ちょっとこの表を作った後にですけどもね、鹿島への移籍が発表されたんで、まだ候補には、なってますけども、実際はもう個人昇格が決まった選手には、なってきます。菅井選手ですね、今シーズン26試合で3ゴール、まあ、左右のサイドバックを、マルチにこなす選手にはなってきます。まあ、サイドバックだけじゃなくて、ね、3バックの時はセンターバックの右やったとかもしましたし、ウィングバックもやっていた選手なんで、まあ、大抵どこのポジションでも、通用する選手にはなってきますし、まあ、26試合で3ゴール上げていますので、まあ、サイドバックの選手とかディフェンダーの選手にしては、得点力もある選手にはなってきます。で本当ね、甲府の主将が移籍なんですよね。まあ、それこそ ACL が控えているんですけどもね、まあ、ACL が控えているだけに、ね、ヴァンフォーレ甲府からしたらなかなか選手層としては薄くしたくないですよね。やっぱり厚くした状態で、ね、これ J2 も ACL も戦えるみたいな、そこは理想的だったと思うんですけど、ここに来てちょっと主力選手の移籍というのはちょっと ACL とリーグを並行して戦う上ではきついんじゃないかというのは感じておりますけども、まあ、この移籍がどうなるか、まあ、ただ結構移籍金が動いたっていう話は聞いておりますんで、ね、本当結構、ね、お金としては入るみたいなんで、代わりのサイドバックを獲得に動くのかどうか、まあ、もちろんこう菅井選手という素晴らしい選手が抜けるというのは痛いんですけれども、単純な選手層という意味ではもうちょっと ACL 向けて、ね、補強しておきたいんじゃない。これがだからリーグ戦だけであれば、ね、他の選手でも十分やれるのかもしれませんけれども、やっぱ ACL のこと考えるともう一枚欲しいというところなんで、この移籍金で誰か取るかというところも注目にはなってきますね。でこちらで今回最後ですね、久保選手ですね。藤枝から名古屋へ移籍するんじゃないかと言われている久保選手にはなってきます。まあ、これだからね、藤枝からしたら久保を抜けて渡辺を抜けてみたいな、感じになると相当痛いですよね。で、まあ、あと榎本選手、横山選手とか本当スーパーな選手がいますいるんだけども、本当藤枝っていうチームがちょっと解体危機かなというのは、感じられますけど、今週26試合で、5ゴール8アシストですね。まあ、J2 アシストランキングトップというところで、名古屋ちょっとウィングバックが不足しているんですよね。まあ、名古屋のチーム事情でいうとウィングバックが不足をしているというところなんでね、どうしたもんかね。まあね、ウィングバック枚数は例えばの、ね、日本代表森下選手がいて、野上選手がいてとかね、あと内田選手もできてみたいに枚数はいるんだけれども、ちょっとやっぱりこうもうちょっと、ね、厚くしたいみたいな、ところだったんでしょう、この久保選手ですね。で、まあ、中学時代も在籍していたクラブですよね、これ、グランパスというところなんですけどもね。まあ、だからそういうクラブ一度はこう、ね、そのアカデミーでユニフォームに袖を通した選手にはなってきますので、まあ、サポーターの前で成長を、見せることができるかどうか、まあ、これ決定ではないんですけれども、しかし、まあ久保選手であれば名古屋でもどこでもあれ活躍できそうな感じは、しますので、ちょっと活躍、まあ、移籍するかどうか分かりませんけどもね、ちょっと進路が気になる選手一人になってきますけどもね。はい、ということで今回以上になりますね。以上パルプンテ J2 沼チャンネルのつつんでしょうかったチャンネル登録します。